皆さんこんにちは。聞く徳島新聞電子版聞いとく。本日の担当は私、徳島新聞メディア編集部の鈴江と小賀氏の2人でお送りさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、戸橋さん、はい、もうね、この間梅雨入ったかと思ったらね、もう すぐで明けて、で6月も終わりというのでね、はい、早いですね、本当に早いですね。いや本当にもう1年がね半分終わったことになるんですけど、はい、もう終わっちゃったんですか。そうなんですよ。わうわ、なんていうことでしょう。そうですよね、もうついこの間ね、なんか年が明けたようなそんな気持ちでいたんですけどね、もう半年間何にもしてないですね。ね、もうちょっと、はい、そうですね、しないって言っちゃいました。そうですね、ちょっと、ね、一日一日をこう大事に、はい、なんかこう挑戦していけたらなと思ってます。例えば最近ですね、徳島県内に新店が続々とオープンしてまして、はいはい、本日のニュースでもぜひ詳しく紹介させていただきますので。そうですね、はい、それでは1本目のニュースです。徳島駅前のですね、アミコビル上層階で営業していました徳島ロフトとですね、無印良品のアミコ東館が30日、本日ですね、1階に移転オープンしました。8階から移転したロフトの売り場面積は743平方メートルで、まあ、文具や健康雑貨など、まあ、1万4000種類を取り扱います。一方ですね、無印良品はですね、7階にあった売り場の2倍超となります、1205平方メートルに、洋服や日用品、食品など5000種類以上を並べております。わあ、たくさん種類がありますね。ちなみにおすすめは何でしょうか。そうですね、こちらはまあロフトの方に聞いたんですが、とにかく今はまあ暑いので冷却グッズがすごい人気があるそうですね。まあ、こう首に巻いてそのまま冷やしたり、まあ、こうちょっとした USB とか電源から取れるようなこうファンですかね、まあ、そういうものがすごい人気があるらしいですね。そういえば無印良品とロフトってなんか近いところにある印象なんですけども。そうですね、こちらも、まあ、担当者の方に話を聞いたんですけど、割と全国的にロフトと無印っていうのは近い距離にあるそうでして、まあ、っていうのもですね、なんか結構一般の方からすると同じ雑貨を扱う店なので、こうライバルになってしまうんではないかって思われる方も多いと思うんですけれども、まあ、実はそうではなく、まあ、無印みたいなシンプルな商品、それから、ロフトのこうバラエティに富んだ商品っていうのは意外とこう被ることなくですね、むしろこう近くにあることでより回遊率が高まって、まあ、両店舗をまあ利用してもらいやすくなるというようなこうプラスの影響があるそうなんですね。まあ、そういうのをまあちょっと気にしながら、ぜひ1回、アミコ1階に遊びに行ってみてはどうでしょうか。戸橋さんも最近新しいお店を取材されたんですよね。そうなんです、私が紹介させていただくのは中華そばいのこが石井店をオープンというニュースで、小松島市に店を構える、有名な中華そば屋いのこが今月27日石井町の富士グラン石井敷地内に2号店となる石井店をオープンしました。いのこは、県内に数多くの弟子の方がいらっしゃいまして、例えば河内町の売り坊さんなどもいのこで修行した方がお店を開業しました。今回誕生した石井店は、直営で本店と同じ味と、料金を統一しています。ちなみに、はい、このラーメンどんな味わいなんでしょうか。はい、鶏ガラと豚骨を半日煮込んだスープに、醤油ベースの返しで、割ったスープは、コクがありつつも茶系特有の甘辛さがなく、最後の一滴まで美味しく飲み干すことができます。私のおすすめは、中華そばチャーシュー入り、こちらとにかくボリューム満点の人気メニューなんですけども、チャーシューの油とスープが一体化となり最後まで美味しくいただけます。2号店を開店した経緯としましては、徳島を代表する中華そば屋になるのと、本店と切磋琢磨し互いのクオリティを向上させるのが目的なんだとか。また県西にお住まいの方は小松島まで行かなくてもいのこの味を堪能できますね。ぜひ食べ比べに行ってみてください。それでは3つ目のニュースです。吉野川市鴨島町内原の旧光殿でひまわりとコスモスが同時に花を咲かせているそうです。この光景は7月上旬まで楽しめるそうです。
ですね、近くの農家さんが所有します約8アールの休耕田で3月下旬に種をまいたひまわりが、まあ、高さ 1.5 から2メートルほどに成長しておりまして、6月中旬から花を咲かせ始め、現在は一面を埋め尽くしているそうです。いや、この黄色とピンクのこの可愛らしい、まあ、組み合わせっていうのが意外にもね、新しいと言いますか、まあ、なかなか見慣れない光景だと思うんでね、ぜひ写真撮るの好きな方はぜひぜひ足を運んでください。今日のニュースはここまでです。皆様、本日の放送はいかがでしたでしょうか。今日のフリートークのテーマなんですけれども、私も投票しますということで、まあ、7月10日に、参院選の投票日を目前にしまして、まあ、政治にどんな声を届けたいかっていうようなテーマになっております。まあね、今テレビでも政治家の方が出てよくね、出演をされているほかですね、県内でも各地で街頭演説が行われております。ちなみに戸賀さん、初めての選挙っていうのは、はい、どんな感じだったんでしょうか。そうですね、初めて行ったのは18歳の時で、学校の政治経済の授業で若い人の投票率が全国的に下がっているのを、把握しまして、確かに投票所にいざ行った時はお年寄りの方がとても多く、これじゃまずいなと思いまして、で、まあ、自分が行くことで友達とか他の若い人が行くのではないかと思い投票に行きました。結果、友達4人と一緒に投票に行って、なんか一緒に大人の階段を上った気分になれて、すごく自分にとってプラスになりました。そうだったんですね。実はですね、このキートコでも知らない方もいるかもしれないんですけれども、まあ、徳島新聞社のですね、政経部長に、まあ、参加いただいて、まあ、特別編も定期的、まあ、不定期ではあるんですけれども、まあ、公開をしておりますので、ぜひぜひそちらも聞いていただいて、また投票の参考にしてもらえればと思います。本日の放送はここまでとなります。次回の放送は7月4日月曜日です。また皆様にお会いできるのを楽しみにしております。それではさようなら。さようなら。